ご視聴ありがとうございます。今回は前回に引き続き、ステレオグラムの2作目になります。最後までお付き合いよろしく、お願いします。それでは、早速始めましょう。ステレオグラムが初めての方、苦手の方にまずは練習です。トークを見るイメージで挑戦してね。この2つのアイコンを、より目あるいは目を近づけるなどして、2つの間にもう1つアイコンができるようにします。真ん中のアイコンにピントが、合えばステレオグラムの視聴準備ができました。そのまま視点の移動を、しましょう。いかがでしょうか。綺麗に3つに見えましたか。それでは早速挑戦です。何が見えるかな。まずはじめは、アルフォンス、ミャシャ、の、無双です。アイコンは、画面上部にあります。ミャシャは、グラフィックデザイナー、イラストレーター、画家と、様々な才能の持ち主ですね。彼の作品は未だに、色褪せることなく、現在でも通用しますよね。いかがでしょうか?アイコンは、3つになりましたか?来てますか?来てますか?来てますか?しつこい、ですか?遠くを見る感じで、視点を合わせましょう。すると、奥に向かって、へこんでいく感じができます。それでは、正解です。白い部分が、へこんで見える、すり鉢状の、形でした。皆さん、見えましたか?それでは、次に行きます。続いては、ルーブル美術館に行ったら、絶対に見たい、レオナルド・ダ・ヴィンチの、モナリザ、です。イタリア、ルネサンスの三大巨匠の、一人、レオナルド。身分が低い環境に生まれながら、苦労して努力し、様々な学問を身につけました。結果として晩年は、フランス王のフランソワ一世を、パトロンにしてしまうのです。すごいですよね。いかがでしょうか?ヒントは、スーパースター、レオナルド、です。来てますか?それでは、正解です。星の形でした。それでは、次に行きます。続きまして、またルーブル美術館の所蔵で、ウジェーヌ・ドラクロワの民衆を導く自由の女神です。1830年に起きたフランス7月革命をテーマに描かれました。有名なフランス革命よりも後の出来事で3日間の市民革命です。ドラクロワはこれまで神話などを題材にした新古典主義とは対照的で現在をテーマとしたロマン主義を確立します。
この作品は、人気ロックバンドの、コールドプレイ、ドラゴン、アッシュ、の CD ジャケットに使用されています。いかがでしょうか？いかがでしょうか？来てますか？それでは、正解です。フランスの頭文字の F でした。それでは、次に行きます。続きまして、グスタフ・クリムトの接吻です。ヒントは、主題の接吻です。クリムトの黄金様式の作品が愛知県美術館、豊田市美術館にあるんですよ。なんと、それらは豊田自動車株式会社からのご寄付なんです。さすが、世界の豊田さん。皆さん、見えましたか？いかがでしょうか？来てますか？来てますか？うるさい、ですか？しつこい、ですか？ごめんなさい。それでは、正解です。答えは、キスマークでした。全問正解できそうですか？それでは、次で、最後です。最後は、この1000年で、最も偉大な業績を、残した、世界の100人に選ばれた、唯一の日本人、葛飾北斎の、神奈川沖、浪浦です。浮かび上がる文字が、背景が明るくて、形がわかりにくいので、最後の難問にしました。わかりますか？ヒントは、作者を表す、豪です。と言っても、北斎先生は、三重も、豪があり、ヒントになりませんね。それでは、正解です。答えは、万字でした。マジ、万字。全問正解されたあなた、素晴らしい目の持ち主です。ヒントでわかった、あなた、美術の知識が溢れています。最後までご視聴いただき、ありがとうございます。チャンネル登録と、高評価がいただけると、幸いです。モチベーションアップに、つながり、パート3も作成できます。皆さんの視力が、いつまでも素晴らしい状態で、ありますように、心からお祈りいたします。